まずこちらで友達作りの祈願をさせていただいて、ほら今までも祈願したらいっぱい素敵な出会いがありましたので、この海町でお参りして、どんな友達を生み出してくれるのか。ちょっと歯切れ悪かったですね。半分不安感じましたけど、もう一回言ってほしかったですよ、ナビさん。すごいですね。飲みますか。すごいじゃないですか。見ましたよ。あ、ありがとうございます。いや、恥ずかしい。え、お姉さん、かわいい服着てますね、色味が。今ジムに行こうと思って。使ってない。これ励みになります。すごかった、すごかった。ありがとうございます。見た見た。ちょっと流されました。やっぱり感謝ですよね、日々の、うん、やっぱりこうやって健康で、うん、もう皆さんが幸せでいれますようにっていう形で、あの仕事がサロンが、あの海にすぐそこにあります。サロンやられてるんですか。どんなサロンですか。美容カイロサロンです。美容カイロサロン、はい、あの、はい、整体とエステと融合した、うん、じゃあ今から行っていいですか。行きますか。皆さん行かれるんですね。話早すぎでしょ。やっちゃいますよ。やっちゃいますよ。背筋がまっすぐのシャンとした姿勢、真由美さんのサロンへお邪魔します。スリッパどうぞ。 ありがとうございます。お邪魔いたします。お店の名前が、はい、ラビーです。ぽい名前。ピンクの施術室で早速体験。まずは姿勢の歪みを分析。なんと AI を活用しているんです。すごい。ちょっと待って、下半身の傾き結構ひどくないですか。まあ、あの骨盤の傾き、右側に傾いてる。このまま行くと僕の体がこんな感じになっちゃうよって。傾いてなんか猫背で腹が出てきてる。そう、やだな、もうなんかやな気分だよ。早速真由美さんの美容回路プラクティックを体験させていただきます。このマッサージありますよね。体ちっちゃいけど力あるでしょ。力ありますね。僕男の人と今入れ替わったんかなと思いましたよ。そう、よく言われるんです。パワフル。はい。おー、あ、ほんと軽い。軽いでしょ。弾むっすね、なんかこう。そうなんですよ。なんだろう、足軽い、うん、跳ね返りがある。そうそうそう、もともと美容師なんですよ。美容師さん。はい。で、あの体を悪くしまして、うん、この状態でシャンプーするからどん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 体が歪んでいって、私が40の時かな、もう立てなくなっちゃった。そんなに歪んで。幼い頃の衝突事故に仕事の姿勢の影響が重なり、体への負担は歪みという形で現れました。そこで出会ったのがカイロプラクティック。あの美容室に来られてたカイロの先生に、先生にしてもらいながら体操したりとかして、で今の私があります。なんかもう本当にもう必死になります。悪い人見たら、人間体が元気じゃないとお金儲けもできへんし。本当社会を変えようとしてくれてますよ。頑張ってくださいね。ありがとうございます。海外まで行かれてあるから、もう調子悪いって電話してきて。じゃあ、わかりました。こうしなさいって言ってあげるから。あ、もうアドバイスまで。はい。こんにちは、お兄さん。あ、どうもどうも。海町の方ですか。はい、海町。あ、本当ですか。今自分は俳優になりたくて。今声、はい、俳優。福山雅治さんに憧れてます。福山雅治です。福山雅治です。あ、いいですね。あ、いいっすね。なんか大人っぽい声が。俳優を目指し始めたのは中学時代、うん、演技の勉強ができる高校に進学しました。結構その人から見られるのが嫌だったんですよね。けどそんな自分を変えたいなって思って、その学校を選んで、今楽しいです。お、俳優を目指してます、松尾キラです。まあ、周りからどう言われようとも、やっぱこのたった一度きりの人生なんで、
もう人生を遊び尽くしましょう。よろしくお願いします。素晴らしいこと言うじゃないですか。ひきらくんお友達になってくれてありがとうございます。のぼせもん鍋です。次会うときは同じ舞台の上で会いましょう、会いましょう、やってみましょう。しゃありがとうございます。お互い頑張りましょう。はい、お友達が伴う言葉どうもですよね。何の取材ですか。知りたかっていう番組で海町をぶらりしてて、そう、そしたらね、遠くから網戸越しにずっと見ていただいてるなと思って朝ですよね、2回出た。朝です、2回出た。なんで出たんですか。ソロバン、ソロバン、ソロバン塾なんよ。トランディ池入ってきて。おい、いい、うん、取るよ。トランディ池入ってきて、取りながら入っていきますね。とりあえずトランから入ってきて。え、どっから入るんですか。ずっと回ってきて。回る、あ、本当だ、書いてる、今村ソロバン塾って。懐かしいね。こんにちは。あら、急にすいませんね。あら、みんないっぱいいて。いい、もうみんな終わって。終わって、え、みんな生徒さん。そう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 、お疲れ様。こんにちは。こんにちは。 KBC テレビ出たのあるよ。これは何年か前、ここで KBC テレビ、これがだいぶ前ね。展開が早い。これもいつもぶら下げてるから。ちょっと待ってよ、おばあちゃんが出た。そうそう、おばあちゃんが出た番組の、おラミレート加工しております。地域の子どもたちが集まる教室。79歳の安子さん、この教室を開いて40年になります。教え方が上手。上手。先生はどうですか。優しい。優しいって。よかったね、そら、ねえ、ねえ、ちょっと待って、うわ、めちゃめちゃ久しぶりだよ、ほらこれ。ねえ、どう、ほら、ね、何、何バカにしてんの、ゆきなちゃん。お兄ちゃんたちワンタッチ知らんてよ。 どうやってやるの。え、うん、おすごっ。こんななってんすか。そのまま入ってくに。なんでそろばんなろうと思ったの。勉強が苦手で、お姉ちゃんに一回やってみたらみたいに言われて、うん、今実際そろばん初めて見てどう。勉強は早くなったと思います。とにかく楽しく通ってもらって、うん、少しずつ級が進んでいってね、それもまた楽しみですね。生きがいやね、楽しいね。もう私が元気になるから、うん、79歳だからあと何年かと思いながらも生涯現役で頑張っていこうかなと思って。そうね、はい、大丈夫か、大丈夫か。母ちゃん映ってる、映ってる、映ってる、映ってる。ありがとうございます。やった。いや、グッときましたね。なんかそれぞれ皆さんこう個人のパワーが強いというか、そろばん教室みたいな場所って学校と家庭ともう一個のコミュニティじゃないですか。そうですね、ここがあるってとってもありがたいなと思いますよね。地域にずっと残ってほしい空間ですよ ね。でもなんかスタジオ内でそろばんがいまいち通じてなかったんですよ。やったことがないです。やったことがないです。ワンタッチをびっくりしましたね。ワンタッチ終わったんでした。指でシャッてやったんですよ。ありがたいものだよ。海町にしかないシステムで。そんなことはないと思いますよね。海町の皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。